品川勝栗先生のご登場です。はい、もう拍手が待ってましたと言わんばかりです。品川先生は昨年の春、日本ハーモニカ賞、そして秋には器楽の部門で山口県芸術文化功労賞を受賞されました。曲はレフで品川勝栗先生です。ありがとうございます。